まあ、マイナス多分5度ぐらい、多分体感温度は風も強いのでマイナス10度ぐらい、北海道より寒いです。ここは、ウィーンの、ね、一番目抜き通り、多分香港のネイザンロードみたいな感じでしょうかの、ケルスナー通りというのを歩いています。国立オペラハウスから、ずっと、ね、歩いてきました。こんな感じ、すごい華やかで綺麗です。でちょうどクリスマスの季節なので、のクリスマスのイルミネーションと、あとちょうど12月に入ったばかりのウィーンでは、多分クリスマスの、ね、前の、4週間前 の、 週末が今日土曜日なので、なんかすごくなんか賑やかで楽しい感じです。雪も降ってきてすごい寒い、でもかじかんでます。めちゃくちゃ楽しい。これからですね、ちょっとだけこの辺りを散歩した後で、なんかウィーンではやっぱりウィーンって言ったらシェンブルン宮殿ですよね。で宮殿で音楽会があるので、その音楽を聴きにですね、でその前にディナーも予定してます。すごい綺麗、本当にね、なんかすごい楽しい感じです。